小鹿宝宝想吃吗？吃什么？我操！我们要过来哪个蛋肉啊？我们自然有啊。喂！超没水准！中国游客踹奈良鹿为大便先辈，当地人暴怒反击了。日本奈良鹿亲人又可爱，在当地被视为神之使者，近来却被中国游客虐待。X 博主纵横日本，整理中国游客虐鹿实录。哇！哦。越录的很明显都是中国口音。有小鹿宝宝想吃吗？更过分的是，多名中国游客将先辈沾上鹿屎，再喂给鹿吃。妈的，闻着闻着就走了，我跟你讲。看那里有，这里有，这里有，那边吃。我操！我不吃了。日本人都气疯了，当地组成奈良鹿守护队。鹿さんを殴ったり蹴ったりしないでください。最近中国人の方が鹿さんを蹴ったり殴ったりしています。皆さんお願いします。立刻逮到一对中国母子，正在为鹿大便先辈直接反击了。鹿先辈、お前うんこつけてからお前投げたやろうが。おい、お前がこれ投げたやろうが。どうにかしろっちゃ鹿に食わせようとしたんやお前食えよ。おい何したんかってお前帰れ。こいつがうんこつけたから鹿にせんべい投げたんじゃ。おいふざけんなよ。おい